2019年10月14日、昨夜台風19号が静岡県を通過していきました。関東地方や神奈川、山梨、長野、これから、東北、だいぶ、ひどい被害を受けます。幸い静岡県島田市、私の住んでいるところはこのぐらいの川の増水だけで済んでおります。台風の風向きの関係で南アルプスへの水量が雨量が少なかったということが原因であります。市の方もこういうように、東屋を浸水してもいいような形で倒してあります。これ倒してある。倒してある。これでもまあ水出たかな。島田市と入江田市の境くらいにある沈下橋の付近があります。思ったより水量多くないんですが、橋の方は完全に沈んだ状態になっています。で、今見えてるところが水面なんですけど、ピーク時にはここまで水があったっていうことなので、だいぶ水かさがもっと多かったんじゃないかなと思います。それも、昨日の台風通過まではほとんど水があり状態の大宮が1日でこのくらいの状態になってしまいました。10キロ地点、いつもの川の撮影ポイントです。NHK のニュースなどで見るとかなり全国的にひどい被害みたいですが、大宮はこの程度で収まっています。でも台風19号が来るまではほとんど水がなかったんですから、それから比べるとかなり